こういうスプーンを打つ機会って、まあ、女の人はよくあるじゃないですか。距離、ドライバー飛ばなくて、セカンド、とりあえずグリーンまで持っていくために、とりあえず長い番手って持ちたがりじゃないですか。だから白ティーとかで回ったらもうほとんどフェアウェイですか。そうです、セカンドは。そうだよね。だからこれちゃんとできるかどうかで全然違う。あんなダフってちゃいけない。確かに。分かっていい？あの打率だとちょっともう不安ですもんね。ちょっと不安。すげえ、めっちゃいい。いや、俺が直したんだけど、はい、俺が一番びっくりしてる。え、フィニッシュは普通にもう、流れのまんまに、まだ作りに行く。リアルに多分1分で直りましたよ。もうめちゃくちゃまっすぐ、もう出玉が全然違うじゃん。全然違います。超絶低い球で右に出て左に返ってくるのかな、返ってくるのかな、返ってこないっていう球か、ちょっと右に出たなと思ったらとんでもなく左に行くから行かないで、はい、逃がすのか、うん、おしゃれな状態だと思います。いいね。どう、自分がレッスン受けてるんですか。いつもこうやって見てるんですか。まだおしぼり持って、はい、お疲れ様です。早っ、もう次回から早く帰ってください。思ってないですよ。お次のお客さん待ってるんで早く帰ってください。お疲れ様です。わしもほら、わしもほら、手袋外してもらう。じゃなくて、すごい、もうだって、いや、球見えない、もったいねえな。もったいないですけど、ちょっとこれはまあしょうがないですけど、ね、また見えるときにもう一回打ってもらって。そうだね、夜にやった方がいいね、うん、めちゃくそいいじゃん、うん、めっちゃいいです、うん、どう打ってて、感触とかそういうの。めっちゃ気持ちいい。だって今んとこその今の形やってからダフってないですもんね。ダフってない、その捕まえる形、はい、捕まえるリストの使い方を体で逃がす、うん、体で逃がす、はい、マジ余計なこと、今は体で捕まえに行く打ち方、はい、結構ね、海外の選手とかてか、まあ、プロはこうやって打ってるの多いんだよね。体で左に振り抜いていく、うん、こっち側に振り抜いていく、はい、こうやって打つ結構多い、うん、多いですね。女子はね、特に腕の力が男性に比べて弱いから、あと全体的にやっぱクラブ重いんですよ、うん、そうですね。もうね、重さに関してはもうオーバースペックの人が 90% 超えてる。確かに、俺は体感的に、うん、ゴルフやってる人は特に、はい、特にゴルフもう100切ってて90も切れる切れないのレベルまでいってる人とか、月齢とかパンパン出てる人はなんかレディースはもう卒業、はい、でも次はもうメンズの柔らかい軽いやつみたいな、はい、もうおもちゃからは卒業みたいな感じですよね。もうメンズの軽いやつ、まあシニア用とかに行った方が飛ぶみたいな、はい、全然レディースでいいですよって感じだから、だからそれを補うためにリストと手首の角度とかね、リストでこうやって使う、うん、こういう言い方、はい、あるこうしてた、うん、それをこのまんまの形で左に上から叩いてあげることによって、体で捕まえる打ち方、うん、小手先でごまかさなくていい、うん、見た目が全然違うもんね、うん、分かりづらくやってもペンテルの人がこういう人がそうですね、うん、
はい、全然違う、全然違う。でも本人の意識的には多分、うん、もうこんなところで確かに多分やってんだよね。もう男ももう、うん、こんなんだったから。もう一回打ってみますね。乗ってないでください、先生。はい、そういう今みたいに新しいことやったときに、今まではダフリばっかりだったのが今度トップが出てる、それでいいのよ、うん、そしたら手前ちょっと下がって地面たくさんでこう今度2回ぐらいで取る、もう一回頑張る、地面下がる、あ、OK で、その感覚変えないうちにボールにパッと体を取って、今だと同じ感じで地面下がる。ああ、よかった、うん、ナイス、素晴らしいじゃん。パワーフェードに変わったね、うん、てかあのこれジャンボのさ、はい、2階からだけど今、はい、あの185のグリーンキャリーで超えてるもんね。はい、1個いいじゃない。さっき150の横のとこに落ちて、うん、転がってたのよ。確かに確かに、今185のグリーンキャリーで超えてるから、うん、めちゃめちゃいいよ。飛んでるじゃん、可愛げねえ、それだったら。怒られます、怒られるやつ。いいね、いいね、もう一回って、はい、うん、素晴らしい、うん、いやエレスした、ほら、動いた、めっちゃいい、エレスしたわ。嬉しい、素晴らしいですね。お疲れ様でした。早いなもう。素晴らしい。どうでした？めっちゃいい。めっちゃいいでしょ。だって俺が一番喜んでる今。はい、いや俺ね、あの教える先生になったら分かるけど、こう生徒さんがさ、教えた生徒さんがバーンってやって良くなった瞬間、本人めちゃめちゃ嬉しい、うん、ありがとうございますみたいな。まあ、タキは分かるだろうけど、はい、教えてるこっち、もう一丁嬉しいからね、うん、もう少し噛み締める感じですよね。そうだよね。だって自分が体使って自分で扱ってるから自分の責任じゃない、はい、けどこれを口で説明して体を動かしてもらわなきゃいけないから、うん、熱なのよ、うん、これは素晴らしい、素晴らしかったです。別人でございます、はい、ありがとうございます。よかったです。まあちょっとこんな感じでね、いろんな番手、はい、まあちょこちょこ直しながら、はい、まあ、70代への道、はいはい、もういけんじゃねえ。いけちゃいます。もういけんじゃねえ。まあまあまあ、まあ一回これを踏まえてラウンドでどうなるのかって感じですよね。いやこれで出たらもう企画倒れだよ。いやだからスッと終わった、2、3話で完結みたいな。2、3話で完結。で次始まる、てんちゃん80代打たない人への道。もうずっと70代。ずっと70代。でたまに80代あの日本人ではなかなかいない、ね、みたいな、クラブへし折るみたいな。甘いな、甘いな、甘いな。めっちゃ怒られるから、ね、まあこんな感じでやっていけたらなと思います、うん、ね、いや素晴らしかった。良くなったから、はいはい、チャンネル登録とグッドボタンと LINE アット、インスタグラム、ツイッターの方もよろしくお願いします。よろしくお願いします。あと、前々あれですけど、DD ゴルフモンスターズというですね、はい、私たちですね、あの会員制のサイトの方をオープンしましたので、うん、ぜひそちらの方もよろしくお願いいたします。はい、お願いします。村です。竹です。いやお前さ、カットギアの後輩だろ。アミです。センです。待望、待望のですね、待望の、ええ、待望の、実はこの度ですね、まあ、あのイーブンさんの方でですね、はい、まあ、あの赤くの16ページというね、うん、特集を組んでいただいたんですが、足りねえだろうと、はい、イーブンさんの方からですねお話をいただきまして、はい、16ページじゃちょっと足りないと、うん、もっと欲しいと。じゃあ何ページですか。何ページでしょう。どうしましょうね。
一冊丸ごとできました。おっやばくない？やばいですね。一冊丸ごとはちょっとさすがにびっくり。俺もこれでも仮表紙まだまだ仮なんで、そうよね、これまだ仮表紙だけど、まあ、あの実際のね、やってる時の写真がこんな感じでみんなで撮影に行きまして、はい、和気あいあいとやってきました、うん、ね。この後まさか殴り合いの喧嘩になるなってね、なってね、なってね、なってねーし、えただの虐待になるそれだと。いや、いいね。そう、こんな感じで、まあ、撮影をしてきまして、はい、まあ、人気プロコーチ浦大輔のアクセス数トップ30レッスンカットビって書いてあるね、うん、うんうんうん、こんな感じで、もうね、実は予約販売が開始しております。おお。ってさっき聞きました。確かに、Amazon 開いて、Amazon、はい、Amazon みんなアプリありますもんね。そう、Amazon あるでしょ。 Amazon の検索欄で浦大輔って入れてください、うん、そしたら速攻出てきます。はい、まあ、もちろんあの URL も概要欄に多分載っけると思いますけども、はい、それで、まあもう言わなくても分かるでしょうけど、やっぱりそのトップ30レッスンなんでね、うん、もうすごい丹精込めて一つ一つ喋らせていただいてます、うん、撮影もね、うん、みんな協力してもらって丸1ヶ月間ぐらいかかったね。もう丸1ヶ月間寝てないと言っても過言ではない多分下の方に嘘ですって、ね、過言ではないほどの撮影も、過酷な撮影をもう、エベレストの山を登りながらの、ね、エベレストの山を登りながら富士山を登りながらやっ撮ってきたんでねそれはそれはもう過酷な、撮影をやってきましたんで、はい、まあ、まあ30冊は買ってくれるだろうと、はい、お一人ね、あ、お一人様、お一人様やっぱトップ30レッスンやから、あ、なるほど、そうそうそう、はい、そう、保存用に1冊ね、はい、で練習場でこう持って行ってボロボロになってもいいように1冊で、はい、家で1冊、トイレに1冊、お風呂に10冊、あとお友達に20冊ですねあれちょっと計算合わないですね。ちょっと34冊ぐらいですよ。あ、じゃあ35冊で、ね、まあそんな感じでね、これいつまで売るとか決まってんの？これムック本なんで、うん、本屋さんにずっと、あ、マジで、コンビニにはあんまり、まあまあ確かに見たことないかもしれない、本屋さんっぽい、ああでもそんなん言ったらいつでも買えるからって1冊しか買わへんやろうから、2分間の限定発売ね。この放送が終わってから2分間オペレーターを倍に増やしてお待ちしております。予約販売でどれだけ、あ、そうそうやね、あのね、予約販売でどれだけいったかで発行部数が決まります。知ってた？俺も知らんかった。僕らも、僕も全然、そう、みんながこう応援してくれてる、うん、ね、皆さんが応援してくれてる、私浦大輔カットビゴルフ塾のですね、はい、リリゴルモンスターズのですね、本が出るにもかかわらずしょうもない発行部数っていうのは僕はちょっとどうかなと思います。そうですね、まあ今めちゃくちゃ絶賛ワンピースさえも抑えて、もう今ワンピースのもう部数もはるか、これ今4億は軽く言ってるって言われて、何巻出てんだよ今回この空島編がですね、はい、このエレルのところがすごいいいよね。むしろそこで行った一巻ファン落ちたぐらいのってありますからね空島編は。空島編で一旦読むのやめた人結構多い、はい、そう、あのエネルのところね、エネルインパクトっていうね素晴らしいドリルも入ってますのでね、そんなないですけど、あの予約数がとても大事です、はい、何回も言います、予約数がとても大事です。1万人の人が買うてくれたら1万予約、1人10冊やったら10万予約、わかりますね。ちょっとほんまに気合い入れてやったんで、まあ、もう買って損はないと思います。ないと思います、はい、あのお値段が多分ちょっと分かれへんからお値段この辺に書いておいてもらおう。はい、もう売ってるってのがすごいですね、予約販売。でもカスタマーレビューがすごいよ、もうすごい数来てるもん。あ、レビューですか、うん、私はこの本を予約して彼女ができました。予約しただけで予約しただけで、僕はこの本を予約して身長が30センチ伸びました待ってください、
成長期だったんですかね。多分。素晴らしいレビュー。いいな。私はこの本を予約したおかげで車が外車になりました。素敵ですね。どうも、宇佐の草尾です。いや、ほんまに、まあ、ほんまに、まあ、ぶっちゃけどっちでもええねんけど、今まで出してるレッスンの内容を詳しく説明してる内容になるんで、言い方がちょっと良くないな。なんか良くない言い方しかできへんわ。YouTube 見ながら読みながらみたいな。正直に言おう、買った方がいいと思います。うん、うん、ほんまによりその濃く内容を理解できますよね、うん、細かく書いてあるんで。マジもったいないと思う、買わんかったら。うん、うん、買った方がいいと思う。うん、いいと思う、マジで。ちょっと中身はそんなチラ見せできないと思いますけど、うん、なんかね、はい。ここの袋閉じのページ袋閉じないない、すごいこれは買ってからのお楽しみですよね。これすごいすごいな、これもうこれね、すごい。もうやめてください、はいはい、真面目なやつですか。買ってください、はい、ぜひぜひでお楽しみに。予約販売なので予約していただいて、はい、手元に届く日をぜひぜひお楽しみに。